おかえりなさい。どうもたまです。今日も一日お疲れ様です。今回はマイクラでメイドさんになってカフェでアルバイトをしていきたいと思います。ということでですね、マイクラのスキンも私もメイド仕様になりました。言わないで。分かってる、痛いのは分かってる。控えめなやつをアマゾンで選んだつもりだったんですよ。そしたらね、思ったよりもあのね、リボンが大きくてフリフリもでかくてね、なんか恥ずかしいよね。ということでね、カフェでアルバイトできるマップにやってまいりました。こんな感じでね、レベル1からレベル10まであるみたいです。私は以前ね、モンスターレストランでアルバイトしたことがあるので、今回のバイトはね、お茶の子サイサイサイカバキリンだと思います。ということで早速カフェのアルバイトにレッツゴー。ではでは、レベル1からやっていきましょう。早速来ましたよ。はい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 、お客様、ご注文はフルーツサラダとコーヒー。フルーツどこ？フルーツあった。ちょ待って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 、よくわからんよくわからん、急いで急いで、ちょ切って切って、これも切る。あ、チン言ってるチン言ってる。どうしたのどうしたの、お客様お客様。あー、なんかまだ来てる。ちょっと待って、本当にちょっと待って。はい、一回落ち着こう。とりあえず切って、バナナも切って、バナナもなし。ラフランス、はい、ラフランス切って、ちょお皿、これか、お皿、はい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 、これで作って、コーヒーだっけ。ちょ待って、お客様お待ちくださいませ。あ、帰っちゃう帰っちゃう、待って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 、ちょっとインベントリが、あ、よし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 、できた。お客様お待たせいたしました、コーヒーとフルーツサラダでございます。あれ、あ、よしよしよし、帰ったよし。あれ、来てたお客さんいないんだけど、で、また来たな。いらっしゃいませ、お客様。オーダー受けたまわります。フルーツサラダとコーヒーまたかい。あ、でもね、もういける、もういける。とりあえずコーヒー先にもう作っちゃおう。まあ、ちょっとね、先にコーヒー作ることで冷めちゃうんですけども、あのお客様はきっと猫舌ということでね、はい、切って。パチョ、あちょ、パチョ、パチョ、トゥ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 ルトゥルトゥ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 、へい、お客さん、トゥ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 、お待たせいたしました。あ、彼氏くん。お客様、お客様もフルーツサラダコーヒーでございますね。まあ、とりあえず持ち物に持ってるやつがフルーツサラダの材料なんで、とりあえず切りましょう。よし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 、チョキと。待って、お皿取って、で、これいつもね、これ取り忘れちゃうよ。カットしたサラダ、いやだ、サラダじゃないや。くだ、お待たせいたしました。はい、じゃあラブラブデート楽しんでください。いらっしゃいませ。お客様、一人身のお客様でございますね。まあ、安心してください。別にここカップル専用じゃないんでね。グリークサラダとコーヒーですね。まあ、当店ご自慢のコーヒーですからね、やっぱ皆さん頼まれますよね。ということで、グリークサラダって何？トメイロ、チーズをカットするんですね。はい、トメイロを切ります。ちなみに私はですね、プチトマト食べられないんですよ。お皿を取りまして、これカット、はいはい、パレットゥルトゥ、はい、クラフト、コーヒーでございます。お客様、一人身のお客様お待たせいたしました。サラダとコーヒー、あれ、一人身じゃなかった。彼氏いたんかい。もう、カップルは同じものを頼むっていう風潮があるんですかね。はい、まあいいですよ。もう持ち物持ってますから。あ、慣れてきちゃった。できるメイドじゃん、私ね。本当に。はい、トマトカットしますよ。もう、今ね、マジで始まってから、もうずっと喋りっぱなしですからね、本当に。まあ、実況者喋んなかったら、もう実況者じゃないんでね。はい、じゃあ、グリークサラダ作りまして、はいはいはい、コーヒーの出来たてでございます。ということでね、あれ、なんかお客さん変わってーら。いや、じゃあさっきのお客さんにあげようと思ってたよ。どうぞ。はい、よーし、あ、もうみんな満足じゃない？いらっしゃいませ、お客さん。じゃあ、間違えた。お帰りなさいませ、ご主人様。ご注文お決まり次第、受けたまわります。フルーツだったよね。もうとりあえずここのやつ切っとけばいいんですよ。ここ私今ね、手持ちインベントリにね、フルーツサラダがね、作れるもの全部入ってるんで、とりあえずここ切っとこう。はい、作りますからのコーヒー。はい、当店ご自慢のコーヒー入れます。はい、ということでお待たせいたしました。おっと、ガールフレンド連れてきたの。まさかまた彼氏と同じ目に頼んだな。ここのね、カップルは同じものしか頼まんのかい。いや、私だったら普通違うものを頼んでシェアしたい派なんですけどね。よしはい、カップ、あい、帰ったな。せっかく用意したのに。もうさ、急ぎ、おい、まあ、ということで、なんとかね、レベル1クリアいたしました。続いてはレベル2、あれ？ね、クリアできてないんだけど、嘘！レベル1からクリアできないって、やばくない？嘘やん！もう分かった、もうね、分かったから、最初から、もう全部これ持っときます。はい、来た。とりあえずオーダー早くね。いらっしゃいませ、ご主人様。
お中にちゃまーちった、ちゃまーちちゃった、感じ感じた。とりあえず、果物もめった切りにしまくります。はい、手際よく切っていくよ、手際よくね。よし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 。で、お皿取りまして、はい、クラフトします。コーヒー入れますからね。あ、もう次のお客様もう来てる。はは、はい、お客様お待たせいたしました。はい、で、君は、あ、同じものですございますね。かしこまりました、かしこ、ということでですね、はい、切って、どんどん切って、で、切ってる間のお皿を取るっていうね、効率のいいムーブをかましていきます。はいはい、クラフトクラフトクラフトからの、はい、お待たせいたしました、ご主人様、オーダー受けたまわります。フルーツサラダ、当店人気のフルーツサラダでございますね。フレッシュな果物使っておりますので、はい、ありがとうございます。はい、切って切って切ってって、どんどん切ってどんどん切って、よして、フルーツサラダが出来上がりました。でね、もう作り置き、もうずっとね、インベントリーに入れてたんで、冷め切ったコーヒーとフルーツサラダでございます。そして、はい、ヘイ彼女、もうみんなフルーツサラダしか頼ま、待って、ヘイ、みんな、今度こそ You win って書いてあるということで、レベル1クリアいたしました、イエイ。はい、レベル2がアンロックされたので、やっていきましょう。はい、いらっしゃいませお客様、グリークサラダとアップルジュースと、あ、違う、間違え、ここ何、音やらい、待って、どこね、こっちっすか、待って、まさかの上かんといけんのこれ、なんか卵とかあるな、ちょ、わからんけど、とりあえずちょっとインベントリー移すと、なんやこれ、ラズベリーか、びっくりした、なんかかじりかけのトマトかと思った、やばくない、このゲーム、ハードモードすぎない、やばい、どんどん来てる、どんどん来てる。ちょ、お客様、入場制限かけてもよろしくて。なんだっけ、グリーン、アップルジュース、何、アップルジュースどうすればいいのこれ。あ、これか、アップルジュースって。ちょ、よし、急いで。やばい、帰っちゃう。フルーツサラダも食べたらめっちゃ食べるやん。めっちゃ食べますやん、お客様。ちょ、どんだけ食べんの、ちょっと、まあね、女の子だからね、どんだけ食べんのとかそういうこと言ったら、ちょっと失礼ってか、なんかね、そんなちょっと触れないでよってなっちゃうからね。ちょ、待って、ほんとに急いで。でも、いるよね、いてくれてほしいんだけど、なんでわざわざ2階に厨房作ったの、いない、あ、いるの、あなたでしたっけ。ありました。あー、もうこれ待って、本当に難しいんだけど、どうしよう、鬼畜、これ思ってる鬼畜、同じメニュー、ね、本当にアシスタントさん、なんでここにあれ作ったんですか、なんでここにね、あの、もう本当にちょっと喋れない、ちょっと待って、どんどん作っていくよ、本当に、待って、何作ったか全然わかんない、え、ちょっと待って、喋ってるよね、ちょっと何喋ってんの私、本当に、自分でも全然わかんないよ、なんか、大丈夫かな、私人間として大丈夫かなって思ってきちゃったんだけど、そういう場合って皆さんどうしたら人間ってあれなんですか、私って何なんですか、グリークサラダのために、トマトも切る、トマトも、はいはいはい、でこの間にフルーツサラダを作っておく、はい、ちょっと効率が良くなった、そしてチーズを切って、はい、スナップエンド切って、急いでこう、もうちょっと包丁働こう、よし、これ作りました、ここにアップルジュース作ってあるやつを持ってって、インベントリー下に移して、待って、お客さん帰んないでね、帰ったら怒るから、怒るよ、はい、あ、よし、お待たせいたしました、お客様、はい、グリークサラダでございます、はい、ではいらっしゃいませ、じゃない、お帰りなさい、まさ、はい、お待たせいたしました、ご主人様、はい、どうぞ、そしてこちらグリークサラダとアップルジュースでございます、そしてあなたお帰りなさいませ、違った意味でね、よし、ということで、はい、お待たせいたしました、おー、ベリーパンケーキ、なんかちょっと難易度の高そうなもの頼んできましたね、ベリーパンケーキのメニュー知らんだけど、なんか大変だな、卵と牛乳と砂糖となんか煮込んでなんか作るっぽいっすよ、なに、どれ、卵、はい、で、え、なに、ちゃうな、ちょっと待って、卵焼き作っちゃったんだけど、無駄に卵焼き作っちゃったんだけど、どれ、どっち、こっちかな、で、これを、こういうことっすか、あ、なるほどね、はい、で、あ、2枚も入れちゃった、そんで、あ、3枚必要なんですね、はい、3枚、はい、焼いておきましょう。そして、あ、できた、ベリーパンケーキ。はい、ベリーパンケーキができまして、あと何頼まれてましたっけ、欲張りなお客様。グリークサラダですね、グリークサラダ。はい。じゃ、スナップエンドを切って、トメイロを切りまして、ティール切って、はい、ティール。グリークサラダの完成、はい、よしよしよし。続いて、次何頼んでたっけ、アップ
プルジュース、アップルジュース、アップルジュース、やばい、ちょっと待って、もう持ち物がいっぱいすぎてさ、やばいやばい、ちょ、チーン言ってる、チーン言ってる、急いで、ちょ、急ご急ご急ご、はいはいはい、ジュースを絞り出しまして、やっぱ絶対どんどんお客さん帰ってるんだけど、待って、お客さんせっかち、いや、混んでるところ、しかもさ、一人営業やばない、お客さん帰ってないね、いないよね、あー、帰って、間違えた、こっちだった、お待たせいたしました、お客様、あー、はい、お待たせ、もうじゃ、いや、もう、やばい、ここハードすぎる、お給料高くあってね、一人営業きつすぎるんだけど、これ絶対マルチプレイヤーでやるもんだよね。はい、いらっしゃいませお客様、ご注文お決まりでしょうか。グリークサラダ、アップルフルーツサラダでございます。フルーツサラダ作って、グリークサラダ作、おい、待って、本当にやばいんて、このカフェやばいんて。完成で届きに行くんだけど、その間にちょっとパンケーキ少しでも焼いとこう。よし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 、お願い、間に合って、お待たせいたしました、お客様、はい、お待たせいたしました。お、あー、なんとかなんとかクリアしました。一人で切り盛りしました。やばいよ、ちょっと待って、次レベル3なんですけども、あ、でもフライドエッグ、卵焼きとか結構簡単かもね。チョコレートバナナケーキはちょっと難しそうだけど、こっちはいけるんじゃない。あ、最初はちょっとさ、新しいね、料理方法とかが加わったから慣れなかったんですけど、でも新しい料理方法もだいぶ分かってきたんで、ちょっといけそうな気がしてきました。先にね、ここら辺のパンケーキのやつとかあらかじめ作っておいたらね、楽なんじゃないかなと思うんですよね。生地だけ作っておけば。はい、で早速パンケーキ来ましたね。パンケーキ焼いてる間に、冷蔵庫からここら辺ちょっと取り出して、こっちも作っておこう。よし、はい、パンケーキ焼いて、アップルベリーフルーツね、アップルベリーフルーツ、アップルベリーフルーツ、アップルジュース作って、はい、切ります、はい、切ります、はい、切る、そしてこれも切って、はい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 、でお皿をもらいまして、でパンケーキも焼けたから、はい、パンケーキができて、これを回収することでフルーツサラダもできると。入れておいたアップルジュースを持っていく。お待たせいたしました。はいはい、で、なんだ、グリークアップルフルーツだったかな、グリークアップルフルーツ、先にフルーツサラダを作っちゃおう。はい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 、よし、でアップルジュースも入れておいて、お皿を取って、これ回収して、フルーツサラダで、あとは次グリークだよね。だ、グリークはトマトを切って、はい、チーズ切って、スナップ切って、やばい、大丈夫かな、これ間に合うかな。オッケー、でアップルジュースを回収して、お待たせいたしました。はいはいはい、よし、続いてがですね、お客様がフルーツアップルベリーね、ありがとうございました、ありがとうございました。フルーツアップルベリー、フルーツアップルベリー、でまずはアップルジュース、よし、パンケーキも作れました。で一回ちょっとオーダー無視しよう。オーダーね、一気に取りすぎるのやっぱり逆に良くなかった気がする。先に来たお客さんに料理を提供することが大事になってくるのかもしれない、もしかしたら。帰っちゃったね、仕方ない、それは仕方ないんだよ。そう、コーヒーベリーパンケーキ、コーヒー忘れないうちに、はい、パンケーキ焼いて、チーズ切る、これやっぱあれだ、料理を作る方を優先した方がいいって思いました。結局私は学びました、今回で。はい、ベリーパンケーキが完成して、これを回収して、お皿取って、グリークサラダ、やっぱですね、オーダーが来たからって言ってすぐに行くのはね、良くない気がする。焦りは良くないんです。はい、グリークコーヒーパンケーキ、じゃ最初に忘れないうちにコーヒー、待って、私落ち着いてきたわ。やっぱりこれは確実にやっていくのがいい、焦ったら負けゲーみたいな、そのくらいの勢いだよ、これは。めちゃめちゃスムーズで、この間にグリークサラダを作る、そしてもうパンケーキこれ3枚焼けたから、パンケーキをこう作って届けに行く。ほら、こっちの方がやっぱ落ち着いてるわ。ってことで、お待たせいたしました、ご主人様。もうね、接客ということを忘れてたからね、帰っちゃったので、仕方ない、それまでなんですよ、帰っちゃうお客様はそれまでなんですよ。結局待っててくれるお客様だけをね、ちょっとこう、ね、どんなお客様にも対等に接するのが素晴らしいと思うんだけど、まあ、今私一人で切り盛りしてるからね、一人でも応援してくれるお客様だけをね、まあ、やっぱさ、まずは大事にしようと思います。そしてチョコレートケーキだったから、まずここでこれをしなきゃいけないのか。はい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 、でこっちで上ではパンケーキ、いやすごいな、チョコバナナケーキとベリーパンケーキどっちも一緒に食べる、一人で食べるなんて、なかなか食いしん坊なお客様なんですね。はいはいはい、でアップルジュースができてる、でパンケーキできてるから、
はい、焼けた。あ、そうか、もう一個必要なんか。よし、はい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 。大丈夫、めっちゃチーン言ってるけど、気にしない。気にしすぎたら負け。よし。ここで焼いて、じゃ今のうちにオーダーと行こうか。はい、お待たせいたしました。で、グリークということで、ちょっとチーズだけでも切っておこう。で、これが焼けたから、はい、チョコバナナケーキの完成。よーし。食いしん坊のお客様、お待たせいたしました。ありがとうございます。グリークサラダコーヒー、ベリーパンケーキでございますね。ありがとうございます。グリークサラダということなので、まずトマトを切っておきましょうね。そして、チーズとスナップも切る必要があるので、はい、チーズを切ります。で、コーヒーととこかな。はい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 。で、チーズ切った後に、じゃあスナップエンドを切りましょう。そして、パンケーキを焼く必要がありますね。はい、パンケーキ焼いておきます。で、この間に、グリークサラダも完成いたしまして、もうコーヒーもできてるのでね、あとはもうパンケーキ焼くのに専念すればよろしいということを。いやーみんなークリアしたよー。いやー大変だったーけどよかったー。はい、ということで今日の動画は以上です。いや、たまちゃん一人でもよく頑張ったって思ってくださったら、チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。 SNS は Twitter、Instagram、TikTok やってますので、概要欄にリンク貼ってあります。ぜひフォローして他の SNS にも遊びに行ってください。ではでは皆さん、今週もお疲れ様でした。素敵な週末を過ごしましょう。たまでした。バイバーイ。おちたま。